はい、こんにちは。今日はコスメボックスの中身がだいぶ増えたんで紹介したいと思います。ではよいしょよ。ここが今使ってるリップですね。使用中です。で、ここが、まだ使ってないリップです。で、ここがファンデーションとフェイスパウダーですね。で、ここが、で、出してみましょうか。アイシャドウとチークなんですけど、これがエチュードハウス。これがクリオ。ドン&って読むのかな？これが、キャンメイクのチークですね。もう一個あるキャンメイクのチーク。これがアイムミミのアイシャドウとチークが一緒に入ってるやつですね。これもキャンメイクのチークですね。これすごいね、可愛くて買っちゃったんですけど、これピンク系のアイシャドウパレットです。これがディオールのアイシャドウパレットですね。これもディオールのアイシャドウパレットです。これが不思議の国のアリスのピンク系のアイシャドウパレットです。で、ここは日焼け止めです。なんか、4本も集まっちゃって。とりあえず、トーンアップする、違う。これをメイクするときには使ってて、メイクしないときはこのアクアリッチを使ってますね。あとのこれとこれはまだ使ってないやつですね。これは化粧下地で、これはどこだったか、コーセーだったか。これは資生堂の化粧下地ですね。ここに筆が入ってます。はい。というわけで、これで全部ですね。よかったら高評価、チャンネル登録お願いします。それではご視聴ありがとうございました。バイバーイ。